ただいまから2021年11月28日、開口節第一手術の礼拝を行います。賛美歌242番の一節をそのままでお歌いください。誠の礼拝をする者たちが霊と真理を持って父を礼拝する時が来る。今がその時です。神は霊である。だから神を礼拝する者は霊と真理を持って礼拝しなければならない。ご一緒に賛美いたします。賛美歌、昭和28番、最後の8ページになります。賛美の際は、お使いの方はどうぞご起立ください。座ったままでも結構です。
開会のお祈りいたします。今週は新法の理念をご覧ください。ご一緒に祈りたいと思います。アドベントの開会の祈り、恵みの神様、今日私たちはここに集い、アドベントの第一主日の礼拝を一緒に守ろうとしています。神様、どうぞ今この場にあなたが共にいてくださって、私たちがこのアドベントの時をどうやって過ごしたらよいかを教えてください。このアドベントの一日一日、あなたがこの世に送ってくださったイエス様のことを覚えて過ごすことができますように、イエス様が教えてくださったように、私たちが自分のことばかりではなく、他の人のことも考えることができますように、イエス様がそうなされたように、私たちもお互いのために祈り合い、許し合い、支え合うことができますように、神様、どうぞ今この場にあなたが共にいてくださって、私たちがこのアドベントの時を正しく過ごす力を一人一人に与えてください。イエス・キリストのお名前によって祈ります。アーメン。それではご一緒に賛美をします。賛美歌は43の3番。本日初めてあるいは最初の方いらっしゃいます。お祈りを捧げます。慈愛に富みたもう恵み深い天の神様、1週間のそれぞれの歩みを終えて、週の初めの誠実の朝、こうしたあなたに招かれ、見舞いに集い、礼拝を捧げ、守ることのできます、この恵みを感謝をいたします。今週から私たちはアドベント対抗節を迎えました。あなたの御子イエス・キリストがこの世にあなたから送られたその深い意味に改めて思いをいたし、あなたのその大いなる技をたたえ、その恵みのうちに私たちがあることに心から感謝を捧げます。昨年来、新型コロナウイルスの感染の拡大が続く中、感染の恐れと不安の中、先の見えないまさに暗き中に立たされているような思いに私たちは立たされ送っていました。イエス様がこの世に幼子として使わされたその時代も、ある意味で暗き世のただ中でありました。
そんな暗さの中にある世にあなたは世を照らす光として御子イエス・キリストをお使わしになられたわけです。光が暗闇の中で輝いていると聖書は語ります。私たちが今ある暗闇の中だからこそ、その光の輝きを明るく命の光としてどうか受け止めることができる私たちでありますように、主よどうか暗闇の中にあって暗闇を嘆くのではなく、暗闇にまたとどまるのではなく、暗闇の中だからこそ見出せる光の輝きにどうか気づかせてください。そしてその主の光の中をどうか歩むものとしてください。いつかは明ける夜の闇の中にいる私たちであります。必ず来る朝の光の中にある私たちであるように、今の私たちの暗い状況も希望の朝が来ることを確信し歩んでいくことができますように、あなたが導いてください。病床におられます方々の上にあなたからの癒しがありますように、また高齢のために不自由な思いをされている方々の上にあなたからの平安と慰めがありますように、心に重荷を負っている方々、今試練の中にある方々、また悲しみの中にある方々をどうかあなたが支え導いてください。この世界にあって戦火の中不安な日々を送っておられる方々もおられます。また圧政の中苦しんでいる方々がおられます。差別を受けている方々がおられます。どうかそれらの方々の上にあなたからの平和と自由とどうか希望が与えられますようにお願いいたします。そして貧困に苦しむ方々の上にどうか日ごとの糧をあなたが与えてくださいますようにお願いいたします。そしてそのために私たちもできることをどうかあなたが示してくださいますようにお願いいたします。この菅本教会に集うどうぞ一人一人すべての方々の上にあなたのお祈り祝福とお恵みがありますように、特に日本から離れて過ごしておられる方々がおられますけれども、どうぞそれらの方々の上にもあなたのお祈り導きがありますようにお願いいたします。この祈りを尊き救い主イエス・キリストの皆を通して御前にお捧げいたします。アーメン。それではご一緒に主の祈りをお祈りをいたします。どうぞお立ちください。礼拝書の16ページを主イエス・キリストはこのように祈りなさいと教えられました。天に増します我らの父よ、願うことは皆をあがめさせたまえ、御国を来たらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日用の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく汝のものなのではない。アーメン。それでは平安の挨拶をします。お近くの席の人と平安の挨拶を交わしましょう。それでは、お立ちいただきまして、ご一緒に賛美いたします。賛美歌は231番、1節と3節。
主は道を照らす光として御言葉を与えられました。私たちの心と思いが開かれ、身旨を受け止めることができるよう、聖霊の助けを祈り求めましょう。恐れるまま、王将賛美歌45番を歌います。式文ファイルの22ページ。聖書をお読みいたします。旧約聖書、イザヤ書51章4節から11節です。イザヤ書51章4節。私の民を心して私に来て、私の国を私に耳を向け、教えは私のもとから出る。私は瞬く間に私の裁きをすべての人の光として輝かす。私の正義は近く、私の救いは現れ、私の腕は諸国の民を裁く。島々は私に望みを置き、私の腕を待ち望む。天に向かって目を上げ、下に広がる地を見渡す。天が煙のように消え、地が衣のように朽ち、地に住む者もまた無用のように死に果てても、私の救いは残しに続き、私の恵みの技が絶えることはない。私に聞け、正しさを知り、私の教えを心に置く民よ。人にあざけられることを恐れるな。罵られてもおののくな。彼らはシミに食われる衣、虫に食い尽くされる羊毛に過ぎない。私の恵みの技は常しえに続き、私の救いは世々に流れる。奮い立て、奮い立て、力をまとえ、主の身腕を。奮い立て、世々常しえに、遠い昔の日々のように。ラハブを切り裂き、竜を貫いたのはあなたではなかったか。海を大いなる口の水を干上がらせ、深い海の底に道を開いて、あがなわれた人々を通らせたのはあなたではなかったか。主にあがなわれた人々は帰ってきて、喜びの歌を歌いながらシオンに入る。神戸に常しえの喜びを抱き、喜びと楽しみを得、嘆きと悲しみは消え去る。もう一箇所、新約聖書、マルコによる福音書、13章の21節から37節です。マルコによる福音書13章21節からです。その時、見よ、ここにメシアがいる。見よ、あそこだという者がいても信じてはならない。偽メシアや偽預言者が現れて、印や不思議な技を行い、できれば選ばれた人たちを惑わそうとするからである。だからあなた方は気をつけていなさい。一切のことを前もって言っておく。それらの日にはこのような苦難の後、太陽は暗くなり、月は光を放たず、星は空から落ち、天体は揺り動かされる。その時、人の子が大いなる力と栄光を帯びて、雲に乗ってくるのを
人々は見る。その時、人の子は天使たちを使わし、地の果てから天の果てまで彼によって選ばれた人たちを地上から呼び集める。イチジクの木から教えを学びなさい。枝が柔らかくなり、葉が伸びると、夏の近づいたことがわかる。それと同じように、あなた方はこれらのことが起きるのを見たら、人の子が動きに近づいていると悟りなさい。はっきり言っておく。これらのことが皆起こるまでは、この時代は決して滅びない。天地は滅びるが、私の言葉は決して滅びない。その日、その時は誰も知らない。天使たちも子も知らない。父だけがご存知である。気をつけて目を覚ましていなさい。その時がいつなのか、あなた方にはわからないからである。それはちょうど家を後に旅に出る人がしもべたちに仕事を割り当てて責任を持たせ、門番には目を覚ましているようにと言って言いつけておくようなものだ。だから目を覚ましていなさい。いつ家の主人が帰ってくるのか、夕方か夜中か、鶏の鳴く頃か、明け方か、あなた方には分からないからである。主人が突然帰ってきて、あなた方が眠っているのを見つけるかもしれない。あなた方に言うことはすべての人に言うのだ。目を覚ましてみなさい。本日の平井牧師による説教題ですが、なぜか